高部、まあ、こういうの大好きですね、演歌っぽいロックってね。吉田拓郎でいうと、あの落葉って曲ですか、ね。あの辺の曲はとっても大好きなんですけども、次はですね、季節の曲、やっぱこの時期はね、いっぱいこの曲をやらなきゃいけないっていうんで、桜という曲なんですけども、桜咲く季節です ね、はい、これは、多分続けてやってるから大丈夫だと思うんですけども、じゃあ桜咲く季節ということで、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。満開ですよ、もうね。